筋肉でーす。猫又おかゆさん、活動3周年おめでとうございます。よいしょ。やばい。見てください。筋肉たちもおめでとうと言ってますよ。はい、というわけで、改めまして、猫又おかゆさん、活動3周年おめでとうございます。いや、突然のメッセージ失礼いたしますけれども、聞きましたところによると、猫又おかゆさんも私の YouTube チャンネル、筋肉 TV を見ていただいたことがあるということで大変ありがとうございます。大好きです。大変筋肉師です。